酔っ払った。いえ、サラオってさ、私のこと好きなの？いや、そうやって言ってくれるけど、付き合ってくれるわけじゃないじゃん。何ごめんって。会うのやめる？そういうとこほんとずるいよね。タラオといると疲れる。ずっと気になってたんだけどさ、タラオ彼女いるの？だよね。なんで聞かなかったんだろう今まで。じゃああれだね、私は知らない間に浮気相手になってたってことか。最低だね私。そっか。いや、聞かなかった私が悪いよね。私ちゃんとタラオのこと好きだったよ。いつかちゃんと告白してくれて付き合って、夜呼び出されて飲み行って家行ってっていう関係じゃなくて、ちゃんとお昼からデートしたり旅行行ったりできると思ってた。心配したかった。まあ今言っても遅いんだけどね。じゃあ彼女さんとお幸せに。帰るね。あとさ、浮気やめた方がいいよ。じゃあね。